秘密ミステリアス抜けてるとこさえ彼女のエリア完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様今日何食べた好きな本は遊びに行くならどこに行くの何も食べてないそれは内緒何を聞かれてものらりくらりそう淡々とだけどさんさんと味噌で見えない秘密は蜜の味あれもないないないこれもないないない好きなタイプは相手はさ答えて誰がお好きになることなんて私わからなくてさ嘘が本当か知り得ないそんな言葉にまた一人落ちるまた好きにさせる誰もが目を奪われてく君は完璧で究極のアイドル金輪際現れない一番星の生まれ変わりその笑顔で愛してるで誰も彼も虜にしていくその瞳がその言葉が嘘でもそれは完全な愛見せてあげようラピュタの雷を見ろ人がゴミのようだこの俺を超えることはできるジョーカーはベネチアの美術館にある黄金のライオン像を狙うと予告状を出している腹が減ったなこいつらでも食うか柔らかくてうまそうだぜ最終兵器デスコパーフェクトバージョンその名もデス Z ですいでよシュバルツ Z プロトタイプワンツー
邪王心眼の使い手高梨立花の第一のサーバントミョルシルハンマーの使い手デコモリ早苗ここにスイスゴリ吹雪どこ狙ってやがる。ジャッジメントブースターならば全てキートキスがいいです闇の炎に抱かれて消えろ。本当に助かった感謝するベラベライングリッシュ。早く着きすぎちゃったね先についてます自動手記人形サービスバイオレットエヴァーガーデンですそうや。お待たせペコバ。私ミラそっちは異論があるなら言え。言ったら殺す。こ
挑戦最終王殺全滅させれば争いは終わる。隠す